麻雀ファンの皆さん、こんにちは。本日は麻雀ファイトクラブ第5回プロナンバーワン決定戦の模様をお届けしております。司会実況の江里川舞子です。よろしくお願いします。そして解説は今野慎太郎プロ、そして安藤里奈プロにお越しいただいております。お二人ともどうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい。さあ、それでは早速二次予選 B 択に出場する選手の方を紹介してまいりたいんですが、一つですね、先ほど、ちょっとご情報ございまして失礼いたしました。先ほどの勝ち上がりの択組、もし同点になった場合は、先ほどは投票選抜戦の順位とお伝えしたんですけれども、こちら間違いだったようで、普通にちーちゃに近い方、ゲームと同じですね、上茶の方が優先、ちーちゃに近い方の方が、勝ちということになります。なので順位は変わりません。1位勝ち上がりが高宮真理プロ、2位勝ち上がりが手塚咲久プロなのは変わらなくなっているんですけれども、今後ですね、もし同点の択が発生した場合はそのようになっていきますので、ご了承ください。失礼いたしました。なのでですね、準決勝 A 択、佐々木久人プロとのいる択には高宮真理プロ、準決勝 B 択、伊達有沙プロのいる択の方に手塚咲久プロが入ります。ちょっと夫婦対決は繰り越しということになりますが、引き続きお楽しみください。では二次予選 B 択出場する選手の方を紹介してまいりましょう。まずはこの方です。本日からの登場となりました滝沢和典プロです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、本日から投票選抜戦のシードとして、出場ということになりますけれども、はい、さあ滝沢プロはですね、投票選抜戦麻雀ファイトクラブ、まあ、いろいろたくさん打っていただいたと思いますが、うん、どんな1年でしたか？結構例年よりも回数多く打ったんですけど、はい、まあ、それも投票選抜戦の期間が一番多かったですね、うんうん、でまあ、やっぱ自分のサポートしてくれるユーザーさんと当たると、はい、嬉しいっていうのが理由でどんどんやってしまうという、はい、それが嬉しくてやってしまうっていうことですね。じゃあ投票選抜戦中、何か思い出とか残ってるエピソードとかあります？ありません。ありません、はい、すごいきっぱりありがとうございます。さあ、そしてですね、 M リーグだったりいろんな対局でも滝沢プロはですね、活躍された1年だったと思いますけれども、はい、まあ、自身にとっては1年どんな年になりましたか？そうですね、麻雀ファイトクラブの成績はさておきなんですけど、M リーグが全然ダメで、僕だけただチームに助けられて、まあ、なんかかっこついてるかなっていう気は楽な状態ではありますね。だから、はい、あんまりなんか年越し感ないです。あ、そうなんですね、はい、早く次やりたいなと思ってますまあ、ちょうどね、M リーグも半分折り返しになってますからね、うん、残りあんまり1年振り返ってて、あんまり考えなかったけど、後で考えます。今日が終わったら考えますわかりました、はい、ありがとうございます。そしてこれから戦って、まあ、コナミのメンバー今日は全員揃っている日になっておりますが、まずはね、この1位を目指して戦っていただくことになりますので、はい、意気込みの方お願いします。ひとまず2着勝ち上がりなんですけど、はい、これを飲んで頑張ります。出てきました、はい、そうです。普段もね、結構エナジードリンク系飲むんですけど、はい、飲みやすくていいですね。で、だいたい飲みきらないんで、この蓋がまたいいです半分の誰か飲む人ってやってから、はい、開けるんですけど、うんうんうん、はい、これなら大丈夫。じゃあこれを飲みながらの対局ですねはい、はい、じゃあ開けたらこれのせいにします。ちょっとはい、ではよろしくお願いします、はい、お願いします。では席の方お願いします。あ、続いてはこの方です。瀬戸熊直樹プロです。よろしくお願いします。お願いします。さあ、昨日はレジェンドタクでの対決ということになって、はい、最後の最後まで、まあ、荒さんの上がりがあったりしてですね、はい、ただ追い上げもあってちょっとヒヤッとした場面ありましたか？荒さんが赤ウーアン積もった時に、はいはい、乗れって思ったんですけど終わらせてくれって、はい、乗って終わらせろって思ったんですけど乗らずにこんなダブリーの手も入ってて僕負けることあるのかとか思ってたんですけどそうですよね、まあ、ダブリーでしたね、はい、勝ち上がってよかったですけど、昨日は控室が一番の山側だったんであそこに2時間いたんで、はい、今日は気楽にやろうと思います。最年長なんでこの宅の中では、はい、っていうことですね、はい。さあ、昨日本当にですね、たくさんの方からコメントもいただいておりました。今日もね、はい、たくさんの方から皆さん瀬戸熊さん頑張ってとお話もいただいております、はい、応援してるファンの方々に向けてもぜひコメントの方お願いします。そうですね、2022年の仕事納めなんで終わり良ければってことでスカッといきたいと思います。はい、ありがとうございます。はい、頑張ります。お席にお願いします、はい、お願いします。はい、続いてはこの方です。石田あさみプロです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。
さあ昨日はお子さんも来ていましたけど、はい、戦ってるママの姿、はい、見ていて何か言ってました？いや特に何も言ってなかったんですけど、はい、始まる前は早く負けてくれって言ってて入りたいってことですか？なんか早く負ければ早くパパに会えるから早く負けてくれって言われたんですけど、はい、早く負けても会えないよって言ったらじゃあいいや勝ってきてって言われたんでかっこいいですね頑張りますお二人の対局はねきっとこう見慣れているとは思うんですけれども、ね、はい、さあそしてですね、コナミの方でも発売されておりますが、カレンダーですね。あ、はいはい、来年のカレンダーは宮内さんと一緒に撮影したということで、はいはい、あれカレーシャツですか？カレーシャツパジャマ。そうなんですかね。当初の予定では普通のルームウェアっていう予定だったんですけど、はい、だんだんなんか小杉さんともうこんな感じでいっかみたいな感じになってシンプルな感じになりました。なるほど。これからね購入される方もいると思います、はい、来年もうすぐ始まりますからね。じゃあちょっとなんか一つポーズ取ってもらってもいいですか？めちゃめちゃ全然意味が分かんない。どういうこと？ポーズお願いします。勝ったらにしましょう。本当ですか、はい、じゃあちょっと見られるの楽しみに意気込みお願いします。はい、最後の対局になりますが、この対局に出れるのが本当皆さんのおかげなので感謝の気持ちを忘れずにもう精一杯楽しんでいきたいと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます。ではお席の方お願いします。よろしくお願いします。では最後はこの方です。二階堂ルミプロです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ昨日はオーラス日吉さんからあんなにいらないんですけどね、3件でよかったんですけどヤンピン打ち取りまして勝ち上がりということで、うん、日吉さんすごい悔しそうな表情で葬り去りました日吉を今回から11人の新規加入参戦プロがいてすごくたくさんいたと思うんですけど、はい、そうですね。やっぱの日吉さんがその M リーグの公式実況になってからちょっと調子に乗せたんで、はい、叩きのめしせてよかったですどうですか投票選抜戦中とかって自身のもそうですけど他のプロの演出とかもたくさん見られるじゃないですか。そうですね。ちょっとあの藤島健次郎プロだったり、はいはいはい、それこそ日吉さんとか他の人のプロの演出見てどうでした？プロ同士の対局って基本あまりできないようになってるので、はい、こういう演出が出るんだっていうのは結構新鮮で毎回楽しみにしてますね、はい、ありがとうございます。それでは今日ここから勝ち上がって準決勝へ向かいますけれども意気込みの方お願いします。そうですね、投票選抜戦で1位になれることは多分今後ないと思うのでせめてこのナンバーワン決定戦では頑張りたいと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます。ではお席にお願いします。はい、それでは以上4選手で二次予選の B 卓が行われてまいります。それでは改めましてルールの方を確認してまいりましょう。ゲームの麻雀ファイトクラブのルールにのっとって基本的に進めてまいります。なので上がり連チャンになります。違う点は以下の点です。飛びはありません。1000点未満でもリーチ可能です。持ち点は3万点スタート、クーポン空地発生した場合は1000点のバップを出せば上がる権利がそのままあります。その他チョンブが発生した場合は宅外に2万点、こちらを置いていただくようになります。それ以外はですね、途中流局があったり流し漫画があったり、まあ、いろいろありますので、ゲームのルールで行ってまいります。それでは準備が整ったようです。麻雀ファイトクラブ第5回プロナンバーワン決定戦二次予選 B 卓対局の開始です。お願いします。さあ二次予選 B 卓、ここからは滝沢和典プロが参戦してスタートということになります。座り順から紹介してまいりましょう。ちいちゃから滝沢和典プロ、なんちゃ瀬戸熊直樹プロ、シャーチャ石田あさみプロ、そしてペーチャ二階堂ルミプロの並びでスタートしております。ドラは3層です。さあ赤はですね、ピンズに赤が2枚、ソーズマンズに1枚ずつの計4枚入っております。さあ改めまして引き続きですね、お二人ともどうぞよろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。さあ投票選抜戦のシードとしてここから、M リーグでもコナミ麻雀ファイトクラブのチームに所属しております滝沢和典プロが入ってまいりました。さあそれぞれの手配見てまいりましょう。あれ滝沢さんいいですね。ドラメンツも完成、両面ターツさらに増えました。形良くなっていきます。なんちゃは瀬戸熊プロ、チャーチャーは石田プロ、白がといつ赤が1枚ですが、リャンカンカンちゃんなど苦しいとこ残っています。ここも3といつ、まだねメンツもちょっと厳しいです。まあ序盤の形はね、親の滝沢さんが一番いいですかね。はい、まずはねこのトーン一曲でまた一つ抜け出してしまって、
こうね2着争いになってしまうのか、そこからまた追い上げてくるのかと、どんな展開になるでしょうか。ちなみにさっきカレンダーの話してたんですけど、今回から安藤リナプロもカレンダーに参加しましたね。はい、はい、初めて。初めてなのに、はい、しかも今回は水着でした。はい、いやオファー待ってたんですけどね、なかなか来ないんですよね。水着ですか。ちょっとちょっとボディは仕上がってるんですけど、いつだって仕上がってますよね。映されてますよ。そう、このカレンダーのために年間仕上げてるんです、このボディを、はい、ボディを。皆さんのお声が集まれば、はい、もしかしたらお弁当にこういつも食べてね豊満だねボディを、はい、だ結構ね私は他の方からも女性の方からも聞くんですけど、はい、男性プロカレンダーもね見てみたいなって気持ちもあるんですよね。あ、そうですね、見たいです。なださんだったりあらさんの例えば袴姿から始まる1月だったりとか、かっこいい、絶対かっこいいですね。まあ、あ水着、水着ですね、夏ちゃん担当していただいて、はい、ソロで、ね、ソロの戦いもありますね、はい、そういう面でもねコナミの方でですね、コナミスタイルの方でですね発売しておりますので、はい、皆さんチェックしてみてください。あ、今年は私出てないんでね。はい、あ、そうですね、残念ながら、残念ながら、はい、今年はちょっとちょっと、はい、今野さん見たい方はちょっともうちょっと待っててください、はい、出るか分かりませんが縦に縦に来ておりますね、二階堂ルミプロです。滝沢さん意外と手が進まないですね。本当にそうですね、序盤からね6ブロックだったんですけど、はい、なかなか6ブロックを解消できずに、そう、どこかでね苦しい形、はい、ちゃんなどのところを解消して進めていきたいところなんですけど、ただ全員ちょっとね重いので、そうですね、はい、これはじっくりと、これは動くか、進みましたね、動かず、動かずでした、動かず、瀬戸熊さんペン三ワンチーからね、はい、チーズに行く手もあるんですが、はい、動かずですね。そうのでリャンメンターツなども嫌って瀬戸熊プ、あ瀬戸熊はちょっと縦に縦に残しつつという展開になっていますが、そうですね、パーマンポンもない、これですね、この形です。そうパーマンポン、ペンサンマンチーなどありましたが、このままの形になっています。まあ、瀬戸熊が一つねトン一曲で仕掛け始めてしまうと、はい、となかなか周りからはおなんだなんだと警戒されてしまいますか、はい、まあ、ただ一応親番の下茶ではありますからね。そうですね、はい、仕掛けやすい位置ではあります。いやこうから動けるかな、動かず、このままだ、ね、ちょっとね中盤過ぎてしまって順目もかなり、でも数アンコあります、これもあれあれ縦に来てる、あの、はい、そちらを狙ってのね、はいはい、あのスルーだと思いますね。さあ来ていますよ、数アンコ、ひとまずね3アンコでも牛田さん天敗ですね。さあこれで天敗で引き入れました。ヤンワンパンキでチートイチの天敗リーチです。3ワンが3枚目、ヤンワンよしと見ましたかね。ヤンワンは瀬戸熊に1枚、瀬戸熊プロ滝沢さん天敗ですね。です、さあ滝沢天敗入れます。そうですね、ビンフの天敗です、はい、石田さんの現物待ちですね、はい、さあ現在は石田が先制リーチ、チートイツ、リャンマン短期でリーチを入れています。さあこの後映る親番の滝沢、スッチソ、まあ積もった。さあここは一つ上がりましたのは親番の滝沢です。ピンフ、ツモ、ドライチ、1300オール上がりレンチャンということで、まずここは一つ上がりました、はい、親番レンチャンです。ドライチアって両面リーチするっていうあれもありますか、あの、はい、このルールだと、はい、あの2人勝ち上がりなんで、はい、全然リーチもありますね。あの大きい手決めあって1人抜けちゃうと、うんうん、2番手が競りになってくれた方が逃げやすいんで、はいはい、ただあの麻雀としては先制リーチが入っててその現物の数層を狙ってなんで闇点というのは麻雀としては普通だと思いますね、はい、ここは現物自身で詰まって上がってで滝沢さんちょっと上がった時に苦笑いっぽい表情してたんでああリーチだったかなって、はい、いう感じではありましたね。さあここの判断難しいところです。滝沢親番連チャン一本場、ダラは急走です。ドラウケア両面ターツ、赤でも両面ターツがあります。親番の滝沢、初ドイツ、この初他の人でも見ましたね、もちもちか。さあこの後映るこの石田と初もちもちです。さあさらに数ピン入ります、4連携になったピンズ。
さあこちら下茶のこの瀬戸熊がチュンアンコの赤赤、うん、チャンスですね。はい、チーピンとかどうすんのかな、出たらペンチーピンですね。はい、打点はチュン赤赤で、まあ、見えますけど1枚目からどうしていくのか、このチーピンとかね両面入った時にさって出てきたらどうなるか見てみたいですね。これね、3900点をこのルールで勝負手と見るか、はいはい、どうかで動く動かないってね、うん、変わってくるような気がするんですよね。3900も十分勝負手だと思う人は泣くと思うんですけど、はい、3900だと決まり手にはならないと思えば面前でね 5-2 以上を狙っていくっていう選択になるような気がするんですけどね。ここはスーワンですかね。お二人は仕掛けますか。仕掛けたくないですね。私仕掛けちゃいます。なるほど。あの赤がね浮いてるんで、はい、2000点になっちゃうこともあるんで、仕掛けたくないかな。3900になればいいけど、そうか、赤ウーピン浮いてますよね、はい、この形。個人的にはね5200ぐらいがあれですかね、ボアの仕掛けの基準になりそうな感じですかね、はい、他よりね、あの A 卓もそうだったんですけど高打点すごく出やすいので、はい、3900点のリードぐらいだと全然っていう部分ありますね。ただ人によってはね2000点でも曲進めることをね、うんうんうん、目標に動く人もいるでしょうし、ここはどうしますか。赤攻めいっぱいか、あーキーピン、まだねペンチーピン受けも赤も残します。そうですね、残しますね。ペンチーピン引けばリーチでしょうし、はい、赤をピン引いたら、あここもちょっと選択ありますね。一通でピンズ残すか、相当の両面嫌う手もあるし、素直にペンチャー落とす手もあるという、うん、それぞれねちょっと選択があります。さあ石田はどうか。チートイツのイーシャンテンでもある石田です。まだメンズでも見られる。そして親番の滝沢はこちら。あ、これでつながりましたね。これでペンチピン払いだ、はい、ペンチピンの方ね。で、キツガを見切りますが、ここでペンチピン払いして後継、これは十分な形になってきましたよ。瀬戸くま、これはリャンカン、リャンメンリャンカンイーシャンテンぶつかりそうです ね、 ねえ、受け入れが広がりましたね。はい、受け入れもう十分。6四になったらどうするのかな。ここで両ピンを切ってテンポ入りました。闇天ドラさん、さあここは関羽ピン引き入れて、まずはルミがテンパイです。ドラドラ赤あります。打点十分。あ、チーマン、チーマン、これだ。さあここはルビの上がりだ。ダマ点に構えておりましたピンフ、ドラドラ赤7700は8000の上がり、はい、もうものすごくいい G1 なので、はい、リーチを打ちたくなるんですけど、はい、裏を返せば、はい、誰が掴んでもね打たれる G1 ってことでの闇点ですね、はい、今考えピタッとはまりましてポロッと出てきましたもんね、うん、あーさあこれで曲進みます。トンの2曲になりました。瀬戸熊の親番です。ドラは3万。コメント欄もね、あーとみんなの悲鳴が。チュンといつ、ただ瀬戸熊さんは、はい、もちろんねこの対局もねファンの方からの投票で出られる大事な対局ですけど、はい、年明けにね A1 復帰をかけたね、うん、本当にそうなんです、はい、大事な大事な対局がね、はい、鳳仙リーグがありますからね。もう他の選手もね逆に鳳仙決定戦などもありますから、はい、そうですね。私はもうほっとしてますんでよかったですこれ対局がね、石田さんテンパ入りましたね。テンパ早い、はい、取らせていっちゃいます、ね、どうしますか。まだその順目ですよ。そうそうそう、いやもう一回組み直したいですね、うん、打点不十分、待ち不十分って感じなんで、はい、組み直しに行きますね。さあここは赤ウーピン残して一旦テンパイを外しました、はい、この後もう一度くっついてドラか赤くっついての光景、これ振り点になったら石田どうします。ニャンパーマン、うん、スーピンヒーターってことですか。あ、そうですね。それでもドラが出ちゃうんでね、その場合どうでしょうかね。親番の瀬戸熊も関連ピン待ち役なし、はい、役なしですね、はい、この役なしになっていて、これでリーチいきますかね。チャンピンとチュンのシャンポン2取った、はい、さあこれでリーチです。
さあこれで3ピント中のシャンポン待ち、先制リーチ親番の瀬戸熊からやってきました。チューンが残り2枚あります。場だけ見るとね、2ピンの方が良さそうなんですけど、2ピンだとねリーチのみなんで、チュンツモのね2600以上を狙ってのリーチですね。3ピンが早い選手だと思いました。あらルミさんテンパイ入りましたよ。入りましたね。さあドシュンシュン入ってきます。そっとパースを打ちましたからね。まあ早いので、まあ、チーソーがでもさあチーソー2巡目なんで、はい、ね、あんまり押したようには見えないかもしれないです。さあここのテンパイです。さあピンフ赤ドラでルミもテンパイ、チュンと3ピン待ち先生リーチ親番の瀬戸くん、まあ、でもこれリーチ打ってる方は、はい、もう明らかに押してるって分かるんですよね。うん、リーチ打ってる方はですよね。他からは、まあ、普通にチーソー早いから切ったのかなぐらいだけど、はい、リーチかけてる本人って周りの一打一打に敏感ですからね。これスピン切り、これはスライド現物です。はい、滝沢さんも回ってきてますけど、はい、うん、この後どうなるか一応いいシャンテンですね。ウテロリアンゾーが、ね、ルミさんに当たるんですよね。本当だ、うわ当たった。さあここでさらに上がっていくのはルミです。ピンフツモ赤ドラ1300-2600のツモ上がり。さあ先ほどの7700-8000とここの1300-2600でどんどん加点していきます。お見事、はい、さあさらには瀬戸熊の親番が流れたことになります。今の3曲です。石田の親番です。ドラバチーマン、そうか、滝沢さんの年明けのリーグ戦でね、はい、今3位なんですよね。あ、1ですね、はい、なので A2、はい、A2 復帰をねかけた最終節がありますね。すごい、あの A2 復帰もそうですし、あとこの B1、B2 とかにも今もうすごいメンバーじゃないですか。 B リーグさえも、うん、もうなんか混戦でどこをこう見たとしても本当にメンバーがすごくなっていて、皆さんもぜひホームページなどでこの包囲戦の今のね順位だったりとかっていうのがチェックできるので、ぜひ見てみてください。はい。年明けね、そう一つここで勝って気持ちなんかそのまま行きたくないですか。そうですね、はい、まあもう僕は残留したんで一安心でちょっと待ってみてくださいね。はい、もう悪夢にうなされないで済むんで。もう一個一個の着順と、まだね我々ありますからね、はい、あ、私はない。そうか、そうなんです、北海道はもう12月で終わりました。そっか、セカオ戦が、はい、あ、でも決勝戦がまだ1月ね、はい、これからですね、ありますので、もう放送されるんですよね。あ、放送で、はい、ぜひそちらも皆さんチェックしてみてください。もちろん安藤さんが MC で、あ、いえ、番組さん、でもそう、地方リーグをこうやって夏目坂まで来ていっぱい決勝できるようになってるっていうのが、はい、ね、近年すごい見られるのでいいですよね。そうですね、すごい目標になります。はい、1月にすごくたくさんのですね地方リーグの戦いありますので、皆さんこれもチェック。どうでしょう、それが終わるとねグランプリに入ってきますしね。それぞれの優勝者がグランプリ目指してまた戦うんですよ。本田さんみたいにね、こっから一気に飛躍するって人もいますからね。いや、そう、本当そうで、大チャンス、どこにねチャンスがあるかわからないんで、はい、やっぱりどんな対局でもね常に全力で向かうべきですよね、はい、ドラドラなんですけど、さらにこれでローマ持ってきて2枚使えるようになりましたよ。瀬戸熊です。親番はこのダブと持っている統一の石田、トーンがまだ姿見せてないですね。あ、1枚切られちゃってるんですけど、もう1枚ありますか。あれ、あ、2枚切られてる。あ、あれ、あれ、あ、1打目なんだ。失礼しました。あ、1打目にそうか、ありました。1打目にひっそり、そういうことはもう後で重なったのか。あ、ジャントー候補としてね、他が十分両面系あります。そうですね、でパン1残してるのはドラチー1と6チッパラ3色ですね。はい、さらに赤馬持ってきます。ここは滝沢の出牌。
さあ中盤に差し掛かってきて、そろそろそれぞれが手の中のブロックを整理したいところですが、どうなっていくか。ルミさんもイーシャンテン、はい、にゃんめにゃんめピンフのイーシャンテンですね。先ほどからピンフテ、さらっと上がれるのが入りますね。ルミはそうですね、すごい、まとめ方もうまいですけどね、うん、初ポンしなかったですね。そこにスルーになります。ルミから放たれた初ですね、うん、そうですね、ポン点取れたけど、はい、カンチーソーでテンパイ取ることができた滝沢ですが、ここはスルー、この手牌です。これね、一つ上がってささっと流していくというのもありましたが、流派を切りたいだけど安全度もある。うーん、パーマンですか。パーマン、ウーワンは使い切る。パーワンの選択になりました。もう一度ね、この赤馬にくっつけられればということ。そうですね、チーソー入った。これは愚形だし、打点もちょっとないので、一回こうテンパイ取らず、赤馬は打ち切らずくっつけたいっていう思考だったんですかね。赤馬、そうですね、うん、この形です。スッチーピン振り点になっちゃうんですよ ね、はい、パーピンも切ってるんで。そうですね、チューチーピン残してますが、くっつけたいのは赤馬かといって。あ、そうも入った、はい、パーソーが安全ってわけでもないので、やめてるわけではないですよね、はい、ちょっとね、グイッとこれでも押したようなパーソーになったと。全順パースを切っています。ここで赤馬を切ります。テンパイしやすさですかね。さあ、これを仕掛けていたのは瀬戸熊です。赤ウーマン、これを仕掛けます。親番の石田はなかなかテンパイ入りません。ルミも周りをそろそろ警戒しながらの進行。うん、滝沢さんが来てるように見えるんですよね。うん、自身の下茶、ルミからは下茶の滝沢です、はい、ちょっと強い牌切っていきましたもんね。そうですね、はい、それを仕掛けていったのは瀬戸熊です。で、ルミさんからするとね、はい、今の持ち点が429ということでトップ目、はい、やっぱり守備をガードを上げてって感じですよね、うんうん。まあ、これで流れれば局は消化されていきますからね。そうですね、はい。なので石田さんもここは補充はしたくない、でもテンパイはしたいですね。さあ、今回もテンパイ連チャンで行われております。ちょっと全員が探り探りする。そうそう。そうですね。そう。これがね、そのテンパイレンチャンじゃなくて上がりレンチャンでね。はい、でも普段だったらまっすぐ進めていたりとか、こうテンパイ取りに行っていった曲もまたちょっと違う判断になってきて。そうですね。曲が進むっていうのがね。これ、まあ、そうするとこのような全員脳天という展開ね、なってしまいます。全員が見合って、うん、見合い状態で、本当に普段のね、曲消化の目的だったりとか、一つ上がるっていうのもまたね、全然違ったこういう結果に生まれてきますね。はい、一個の補充がかなりの痛手になってしまいます。白河統一、総図一面津、こちらはルミ、滝沢はドラを使って両面ターツ、マンズ一面ツ、ソーズも両面ターツありますね。ナンガといつ、ドラがドラ赤、あ、ドラ赤だ、赤ドラドラですね。初アンコ、ただ打点はね、まだ初アンコしかない石田です。さあ、赤ドラあって瀬戸熊は追いかける立場。赤のスーピンを引いた、嬉しい、ドラドラ赤だ。さあ、この手配を仕上げたいですね、瀬戸熊。親番のルミはこちらの手牌、現在トップ目。白などの仕掛けどうですか。
本店なら取るかな、うん、もう行って進んだらリードしてるっていうのはね、はい、あるんで、はい、この手牌です。例えば、はいはい、ポンして安全牌を消費した上で目いっぱいみたいなのはちょっと怖いですよね。うん、特にね結構警戒心の高いというか、はい、守備力の高いルミはなかなか危険を冒してまで前に出るっていうイメージないですもんね。あの危険を冒す必要がない場面なんで、うんうん、はい、これでね、あ、なるほど、ピンフのイーシャンテン、また自然にピンフテになってきますよ、はい、滝沢さんイーシャンテンですね。はい、ドラを使い切るか、ドラを切るならゴロチかみたいな。さあ、ドラドラ赤がそれぞれ滝沢と瀬戸熊のところに来ています。打点は十分こちらの形。さあ瀬戸熊も赤も来ましたね。さらに来てリアンメンターズ、これは嬉しいぞ。ハクハクと親のルミから打たれます。これ打点はありますし、滝沢は愚形になってもリーチとなりそうですか。ベンサンマン、滝沢さん2番手336なんでね、愚形、はい、リーチというよりは、うん、役作って闇天にしたいとこですけどね。はい、こちらの手配、これで対応になりましたね。はい、はい、これで自然と役がついた形になりました。あ、瀬戸熊もさあ引き入れたぞ。イーシャンテン、自然とね、ルミもチュン1枚抱えつつ、安全牌を抱えつつ、ピンフのイーシャンテンになっています。現在3人イーシャンテン、うん、入った、入りましたね。カンサンマン、さあこれでタンヤをドラドラ赤、あれ天杯、3万が見当たらないです。はい、川にもない、全山、全山、全山です。この高打点のカンサンマン、まさかの全山。さあここから誰の手に行くのか、あ、入った、ピンフの天杯、あ、積もった。さあここで積もったのは滝沢です。タンヤを積もドラドラ赤、2000、4000は2100、4100の積も上がり。さあまた高打点、ここはコナミ麻雀ファイトクラブ所属、そして本日から参戦の滝沢和典、上がっていきます。これで点数的にはちょっと2人が抜けた形ですね。うん、そうですね。さあこれで一つ上がって大きな上がりを見せました滝沢。親番持ってきます。何の一曲です。さあ何の一曲、ドラは小さう、赤ウビが1枚、両面ターツありますね。あ、ワンズ一面ツ、さあピンズも一面ツあります。チュントイツ、ちょっと4トイツか、こちらはセドクマ、ヒートイツのリャンチャンテン、赤赤ドラ、あ、ドラドラくっつけたい。さあこれでトップ目に立ったのが滝沢です。あんこになりましたね。さあここからは滝沢はトップ目に立った形、無理なくとは言うものの結構手は整っていますよね。そうですね、このぐらいの手代料をもらったらもう一つもう一回上がりに行った方がいいですか、ね、上がりには行くんですけど、はい、なるべくならリーチはしたくないですよね。うん、あのリーチをしとくと追ってくる2人のターゲットになっちゃうん で、はいはい、で特にねドラとかも取れてたらまっすぐ来られちゃうんで、はい、リーチを打つなら少なくとも2面以上上がりやすい形で打ちたいですね。うん、はい、瀬戸熊さんはチートイツのイーシャンテン、またはトイトイやね、数番コーまで、はい、嬉しい3万引きですね。さあこれでペン3万入ってグッと手が引き締まります。例えばこのチューンが滝沢から打たれて、これは瀬戸熊は仕掛けず1枚目、はい、
2枚目が出た時はどういう判断になるか。2枚目泣くとは思うんですけど、はい、順当というまで見えますが、G1 パーソーリャンピン、あ、リャンピンがない、あ、ということは2枚目だったらチートイツにしそうですね。はい、あ、これでもテンパイだ、ね、数ピン、うん、一旦、はい、これで数ピン短期ひとまずテンパイと、はい、ここからちょっと旅に出ます、はい、探しますね、何かいい牌を探していきます、はい、街探しの旅ですね、はい、数ピンは実際まだ2枚山です。ひょっこり積もることもありますが、何かいい牌はあるか。数ワン、数ピンよりマシ、はい、数ワン短期、はい、コロコロしながらねどこかいい牌になったらリーチの判断は出てきますかね。あ、そうですね、あの状況的にも積もってうらうらの跳ね間を狙いたいところなんで、はい、これだっていう牌が来たらリーチ打つと思います。今ポッと出てしまうと1600点の手じゃないですか。1600はねちょっと微妙ですね、上がらない可能性もあると、はい、今トンタンとしましたね。しかもフリテンダーしかないんで、これはむしろ安全度だけ高めておいて、はい、勝負牌が来たらリーチを打つっていう感じですかね。9ピン、これじゃね、これじゃないんです、これ手の中から、はい、さあ現在トンタン機手の中から2枚9ピンが切られた形なので、はい、ちょっとチートイツっぽさがなくなりますよね。ああ、周りからの見え方ですね、はい。3万とかどうですか。あ、3万微妙だなこちらもいいじゃん、あの、あ、これで転敗だ。先にリーチ、カンチーソー、ドラ待ちできた。はい、さあ、スーソー引き入れてカンチーソー待ち。しゃあ、これじゃね一瞬絶好に見えた、これじゃないさあ、現在親番の滝沢からカンチーソー待ち。ドラはリーチ、赤ドラ、ルミさんもテンパイ、サブロッソーですね、はい、しかもドラドラですよ高いドラはね、残り1枚あります。嘘、赤嘘、これはこれは一応採用、はい、滝沢さんの現物になります、はい、さあ現在サブロッソー待ち、ピンフドラドラでルミがテンパイ、先制リーチは親番の滝沢、カンチーソー待ち、ドラ待ちですね、残り1枚あります。石田さん瀬戸熊も赤ウソ待ちで転敗です。まっすぐ行くなら手もぎりですけど、さすがにちょっと行きづらいですかね。うん、はい、急走と、うん、海さんはどこまで押すか、本当ですね、はい、さあドラは残り1枚、このウソはもう山にはありません。なんどうでしょうか。2枚切れ微妙何運送はね、滝沢さんの現物なんでいつでも切れるんですけど、はい、あ、これ運送ちょっと危ないかもしれないけど、でもドラ小さなんで、あ、そうですね、まだちょっと切りたくないですね、はい、ここはすぐ切り、はい、現物ですね、はい、あ、やめ、ここでやめですね、はい、無筋が来たので、現在テンパ入れていましたこのルミですが、あ、運送出ました、あ、これが、そうか、そうか、そうか、これが、さあここでやめたんですけど、はい、このリーチ者の現物、ウーソーチートイツ赤、はい、3200点を上がった、ここは瀬戸熊の上がりです。でさらにリーチ棒も、そうですね、はい、なので3200だけど、リーチ棒で4200、はい、そしてリードしてるルミさんからの直撃なんで、うんうんうん、意外と大きい上がりになりましたね、はい。さあそうですね、今一番置いたい場所にいるターゲットのルミからの直撃、はい、これはかなり大きい、はい、うん、はい、さあそのまま親番を迎えました瀬戸熊です。昨日のレジェンド宅では本当にすごい苦笑いしたり、普段なかなか見られない緊張感を放ちながら打っていた瀬戸熊プロですさあピンズでメンツ見よう、すごい見えますね。さあ南もドイツ赤で両面ターツ、はい、南もドイツで2本、ピンズが2面ツ、はい、さあこれはいいぞそこも両面ターツに変化です。赤が1枚使い切れればいいですけれども、さあ瀬戸熊ね、このまま打点も伴ってしっかりと追いついていきたい。なん、鳴かず、鳴かずですねさあ1枚目のなんはスルー、
まあ、このまま雀頭候補としても使って十分ね手形のいいリーチも打てそうですが、どうなるか。今泣いちゃうと頭がなくなっちゃうのはね、はい、結構嫌だと思うんですよね。瀬戸熊のこの形ですね、はい、指は1つ目がので残しますね、はい、手役見えます。石田もねずっと周りでどんどんこう打点が出ている形。こさ貫禄ピン、いいとこ引きましたね、はい、いいシャンテンですね。さあ引き締まって、これで両貫両面のいいシャンテンになりました。さあここは親の瀬戸熊と、そしてトップ目の滝沢がすぐに転敗しそうな手形です。これトップ目の立場からすると、まあ、リャンカンからまず入ったらピンフドライチ、いやリーチはないですね。あこのままダマテン、何を引いてもリーチはないです。あなるほど、これは数ワン切るか三ゾ切るかで、こうなるとローソチーはしますね。はい、やっぱりトップ目に立った時はなかなかリーチっていうのは、リーチする意味があまり、特に二人勝ち上がりなんで、うん、はい、ないですね。さあいち早く転敗引き入れました。おー、ためいいとこ引いた。これは嬉しい。これ EP 危ない、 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 くっついてくれないと出ちゃう。さあこちらペンチースを待ちです。 E ペイコーで転敗、じゅんちゃんの手代わりがもう一手で、じゅんちゃん、はいはい、さあイースを持ってきました。ここはスースー切り、はい、イーマンを持ってくればじゅんちゃんもつきます。うわさあピンフツモ3色赤、またまた大物手上がってどしどしと進んでいきます。漫画2000、4000のツモ上がり滝沢。これでちょっと滝沢さん安全圏に行けましたかね、はい、ここまで来ちゃうと、うん、もうなかなか自身がねターゲットになるということはなさそうか。で瀬戸駒さんが、はい、あ上番なくなっちゃったんだ。上番なくなったあと2曲なんで、はい、この曲ちょっと勝負ですかね、はい、さっきの岡田さんみたいな感じですね。この曲もちょっと上がって差を詰めたいところになってきましたね。石田さんも親番なんでね、とにかく、はい、レンちゃん、はい、いい感じです。お、赤赤メンツ2メンツバンズでできてます、はい、何の3曲です。石田の親番ドラパーピン、瀬戸熊さん18,000差、8,400、ここで加点してオーラス迎えないとハネマンツモで届かないですね、はい。ひとまず万願くらいを目指していきたいんですが、どうか瀬戸熊の手配は。ザルミはこちらの手配ドラはありますがね、両貫ちょっと苦しいところ残っています。滝沢は先ほど上がって48,900点、余裕のあるトップ目。こちらかドラ持ってきましたね。石田さんの手がいいですね。いやすぎます、もう早いですね。はい、さあ石田は追いかける立場なんです。そうですね、ドクマはどうですか。打点見たいところでこの手配です。いやちょっと厳しい。うん、自身はペーチャー、ハクとシャーといつ、こちらの手配です。ドラドラドラ4トイツ、チートイツは外せないとこですね、はい、チートイツドラドラ。さあ打点を作りながら瀬戸熊、石田さん今日ずっと我慢の展開だったんで、ね、ここで一上がり見たいです。はい、おしんって知ってます。おしんさっき聞きましたよ耐える、おしん状態ですね。石田さんおしん状態、耐えてること、すごい手悪いわけじゃないのに、なんか進まなくってもうずっともやもやって感じだったんで、ねえ、はい、そう本当に別にすごく悪いわけじゃなくて、周りが早すぎたりリーチが入ったりね。ただここはね、はい、もし例えば瀬戸駒さんからリーチ入っても、はいはい、あんな簡単に引くわけにもいかないですよね。うん、そう、もうこれが最後の親番です。このあとね、親番が残っているのがルミですからね、2番手のルミ。で点差的にも結構ギリギリで、はい、例えばこのままの点差でオーラス行った時に、はい、一応マンガンクラスのツモで、2着になるんですけど、これでね、点差が広がっちゃうと、はい、
漫画、まあ、例えば2003級とかでもね逆転に届かなくなっちゃうので、この曲は結構踏ん張りどこ手っぱいだけど観念像の赤切りって感じですよね。取らない取らない。さあここはテンパイ取らずをした小山でした。そしてここでリーチリーチさあルミから来ましたペンチーソーマチです。結構勝負ですね、はい、リスクもあるけど2着目のルミドラ1、はい、ただね他のドラや赤見えてないですからね。ああどうしましょうどうしましょうか。ウーピン切りで、はい、四面ちゃんリーチか、はい、ウーソー切った赤ウーピン闇天の漫画か。いや四面ちゃんにしたねえ。でも思い切っていくのはこの赤ウーピンになっちゃうんです、はい、どうしましょうか。いきました。二差し五待ちですね、はい、さあここは石だから四面ちゃんのリーチ。もうこのペンチーソーヒヤッとしますね、はい、親からのリーチですもん。そうですね。さあどうかチーソーも2がなくて3が、うん、3が1枚4が4が2枚2枚だ2枚ある5が1枚あチーソーがでチーソーが今1つ流れた。さあただチーソーまだあります。さあどうか4対 2あーさすがに。さあここで上がったのは石田軍配上がります。さあリーチ赤赤裏ドラは乗りませんがここでまた一つ大きな7700の上がりです。これで石田さん2番手ですね。本当ですね。そうこれでぐるっとひっくり返ります、はい、ターゲットがこれでルミから石田に変わったことになります。さあルミはこの後まだ親番があります。瀬戸熊さん的には、はい2番手とのね点差が縮まった分だけ OK じゃないですかね。あそうですね結果的には、うん、そうです。さあこれで自身のさらに親番連チャンです石田、うん、さあこれでルミは3番手今度は追う立場になりました。ドラはパーピンです。瀬戸熊はまた苦しい手配もらってますね。三色なども見つつどれでもドラも赤もない状態。ここはドラメンツ完成赤が1枚浮いているのはルミです。皆さん重たそうですね。なんかなかなかね残ってるとこが結構ネックとか多そうですね、はい、うん、さあ戦うママの姿をね昨日はお子さんもじっくり見てたということで。にしてもパパに会いたいから早くちょっとちょっ と, いやでもょっと ママにかわいそうじゃないですか。ママと朝からずっといたからみんなでいたいんじゃないですか。家族で帰ってなんでそんなちょっと曲がって撮るんですかそう石田さんのお子さんとしんちゃんですね、はい、はい。何回か会ったことあって、はい、1000円渡そうとしてきたお小遣い本野さんに1000円渡して差し出してきたんで、これでちょっと道通してくださいってことじゃないですか。さすがにねもらえなかったですけどなんであげようと思ったんですか ねなんでなんでしょう。怖いからこの人がどんなんだみたいなこれはちょっと一回ご挨拶も兼ねて1000円みたいな可愛い、まあ、僕もしんちゃんなんでねダブルしんちゃんでしたか、はい、しんちゃんつながりでつながりで、仲間だと思ってくれたのかなでもすごい可愛らしくてね怖い怖い本当に猿川さんに似てますもんそっくりですもんねうんうんって石田様にもなぜかしてドラドラになってます。ドラドラ赤になってるんですねルミです。竹田さんお形はいいですね、はい、でこのねトンシャンをなかなか切らないのはやっぱ安全度の関係ですね、はい、先ほどもありましたねこのような展開が、はい、そ
そう、自身はね無理をしなくていい立場。そうですね。はい。さあ順重なったところ、これはある意味です。手が進んできたら初めて放たれる自敗。そしてここは一気にマンズの本一になっています。瀬戸熊です。本一、鎮一まで、はい、行きたい感じですかね。はい、すごい隙間。これはどこから仕掛けていきそうですか。瀬戸熊さんですか。はい。G1 は動きそう。自信でどんどん持ってきています。9万ポンしそうですかね、うん、漫画上がれるとねだいぶ違いますもんね。オーラス、あ、そうですね、はい、一つここで漫画を上がりたいところです。天杯闇天、さあペンチーピン待ち、はい、表示牌と1谷2枚自身でも1枚もうチーピンありません。はい、イーペイコードラドラで天敗悪みなんですが、甘い牌はない。今のね滝沢さんも本当にわずかな差なんだけど、はい、ポンと9層のね、はい、より安全度が高い方をね残しますね。先にトンを切っていきましたね。9層がね石田さんとロミさんの現物で、うんうん、チーソーとパーソーのサブローピン、はい、今サブローピンになりました、はい、あーローピン止まらない。さあここもトップ目の滝沢が作曲進めていきます。タンヤオアカ2000は2300の上がり、繊細にね、はい、ちゃんと安全度をかみしめながら進めてきっちり上がるというね、はい、この自敗の取り扱いの仕方残し方ですね。はい、でオーラスです。はい、あで今放銃してしまったのは瀬戸熊ですね。はい、瀬戸熊さんは厳しくなりましたね。で条件を確認していきましょうか、はい、トップ目入れ替わってこのルミも追いかける立場で親子を迎えました、ね、ただ、トップに立たないと上がり闇はできないので、はい、まだ滝沢と結構離れてますよね、はい、まずは、2番手に上がることがね、はい、先ですね。で石田さんは終わらせれば OK、 滝沢さんですね、はい、で瀬戸熊さんですが石田さんと1万80001万8100差ですか、はい、181差なんで倍満つも、うん、満直足らない、羽満直撃、石田さんから羽満直撃倍満つも、いやこれはかなり厳しい。しかし倍満つも、瀬戸熊さんは赤がなくても倍満つもできる男です、はい、これも今面白い手ですけど、本当だ、暗冠しちゃう手もあるし、はい、はい、ドラ増やしましょう、はい、はい、ドラはシンドラ数層、さあ E ピンと数層がドラになりました、はい、つもり3アンコとかね、はい、うん、はい、リーズも3アンコ裏にローピンみたいなね、はい、はい、ドラよみたいな、そんな倍マンもありますねさあ瀬戸熊は倍つも石田から羽直条件、そしてルミはねとにかく上がりに行きますよ。瀬戸熊さん、まあ、本線は多分ね数アンコまで見てると思うんですけど、はい、もう逃げ切りたい、石田は逃げ切りたい、ペイチャペイが統一、ペイはでももちもち、ああそっか、瀬戸熊さんもちもちなんですね。瀬戸熊さんからもちょっとそうか、縦飾りがないんですねはい、悪い情報ですけど、ああ石田もねペー仕掛けたりして、すごい自身でねメンコンチートになっちゃうかもしれないですね。そうですね、うん、そしたらペーがね使わなくてもっていう感じですけども、打点はいらないんですけどね石田は、はい、ルミさんはドラを切っていって、はい、うん、ちょっと苦しいところに入ってますからね、パン屋の仕掛けなども考慮して、とにかく手広くですねドラ切りになりましたか、はい、これで一つ両面ターツできましたが、ペイが厄介なんでね、ランチュン1枚切って本一じゃなくてもいいので、ランチュンどっちか1枚切りますか、はい、切っていきました。ただペイがもちもちというね、はい、そう仕掛けられないんです。さあこれで内に内にタンヤを、これ自身が残ってる形がもう辛いのでルミは仕掛け入れていきそうですか。そうですね、うん、動いていってもいいですけど、難しいのは、はい、イーマンが切れてイーマンイーマンの選択にしました。安い手で連チャンしても、はい、あまり状況が変わらないということですよね、うん、あ、そうですね、石田さんの上がり
上がれば OK っていうね条件が変わらないので、はい、なるべく石田さんより上に行って伏せれるぐらいの手にしたいっていうのが本音ですかね。雀荘はすでにね自身で切っています、はい、ドラが1枚来たるみそれでも仕掛けてしまうと2900先ほど言っていたように打点が欲しいというところではまだちょっと足りません。ただルミさんの手仕掛けていっても赤とか3色とかつけば高くなる可能性は、うん、日頃ですね、はいはい、ありますね。だからこそ難しいですね、はい、仕掛ける仕掛けないが何よりは一つ上がらないとですからね。そうですね、ドラは切りたくないからパースを、はい、うん、さあこれでね雀荘候補が一つなくなった形にはなりますが、瀬戸熊はソペーもちもちで先ほどイーマンの統一落としもしてかなり転売も厳しい。ここで動いたのは滝沢、うん、リャンメンリャンメンのイーシャンテンになりました。終わらそうと、まあ、上がれちゃいそうですね無理せずいけたら終わらそうと、はい、というかね、あの、はいはい、四条杯の 2枚が安全杯になったんですよね、はい、だから動いていけるんですよね、はい、まあ、滝沢さんの立場そんなにね気にしなくてもいいんですけど、はい、それでもやっぱり滝沢さんは滝沢さんなんで、うん、最後までらしさは失わないように、うん、ルミさんとかにね報酬して変にゲームを伸ばしたくはないと思うので、はいはいはい、さあルミさん動きました。はい、ここで仕掛けていきます。ちゃんとのない形になっていますがルミイーシャンテン、今のウーピン切りは瀬戸熊のウーピンですか。あ、石田さん、あ、石田か、石田がウーピンを切って、はい、ルミが仕掛けたウーピンですね。オリ、オリ、オリもう考えてるかような感じはありますけどね。ルミさんが脳天だったら、うん、あの脳天というか天敗脳天じゃ、はい、天敗脳天でも変わらないんで、あ、これでテンパ入れることができました。ウッパス待ち。さあ竹沢チュン仕掛けていますこの形です。いやこれは瀬戸熊さんもつもりさんあんこを、はい、でもあと裏ドラにかける、はい、っていうことですよね。嘘はあるのかしら。嘘は、あ、嘘、嘘はある、おる、ありますね、ある、うん、これ立て重なりありますよ、はい、ええはないけど。さあ、ルミさんドラを切ったテンパ。あ、この運送でしょう。さあ、ここは、滝沢が最後まで上がりきりました。はい、いや、もう滝沢さんの盤石の進め方でしたね、はいはい。さあ、これで戦いが終わりました。予選 B 卓終了です。すごい眺めてる。さあ、トップから、さあ、本日から参戦となりました滝沢和典プロ。あ、このドリンクのおかげですと。そして2着となりました石田麻美プロです。後でポーズぜひ取ってくださいはい、というわけでこの2人が勝ち上がりということになりました。おめでとうございます、はい、さあ続きましては2次予選 C 卓です。